の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。で生き残れませんから。ボーゼルこれで全ては力だけです。そんなものにな。いや。絶命しました。ああ。おめでとうございます。私の力、ご覧いただけましたか？ついに闇の軍勢をも滅ぼしたレディ。ボーゼルは貴様ここの新たな力は私の覚悟の証です。これなら負ける気がしませんわ。
これでもっといろんなことができるぞ。この神殿、小部屋を手分けして、誰かこっちへ来るぜ。敵か。古文書によればおいヘイン、あったらいいな。ローガだ。エルウィンたちか。彼らもロットを狙う。みんな行くぞ。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。まだまだ上を目指します。